はい、皆さんこんにちは。今日は久しぶりに、かなり前に作りました Lyrics to SRT Converter、 これを再度ご紹介します。再度ご紹介する理由というのは、そうです、この半年間素の AI とか Udio とかそういうのが出てきて、今まで音楽ビデオを作ったこともないような人が今どんどん作っています。でもそれにしても歌詞を入れるというのはコピペとかの連続で案外大変です。それを一発でできるソフト、今でも自分ながらに神ソフトだと思っていますし、世界でこの分野のソフトはほぼないと思います。これは左上の方にあるソング読み込みというので、 WAV ファイルや MP3 を読み込んで、そして歌詞ファイルをまた読み込んでいます。はい、歌詞ファイルはこのようにテキストになっていて、僕の GPTs なんかを使ったら簡単にできることはもう皆さんもご承知の上だと思います。先ほどの歌詞から余計な部分のセクション名など、そして不必要な空白の改行、それらを取ったのが今画面に表したものです。これを歌詞として読み込みましょう。はい、このファイルを選択というところからまず歌詞を読み込みます。歌詞、そうしますとこのように一行に一つのボタンのようなものが出てきます。そしてソングを読み込みます。スノー AI から保存した WAV や MP3 のファイルです。はい、このようにして読み込むと、ここのプレイヤーで再生することができます。それに合わせてマウスをプレス、そしてここで終わろうという時にマウスを離します。その繰り返しで歌詞の正確な位置を入れていくということです。ただし間違ってもいいです。横に訂正というボタンがありますよね。ここを間違ったと思うとこ、そのあたりをだいたい覚えておいてですね、もう一度やり直すということもできるようになっています。じゃあ再生をやってみましょう。信じてついてく、その瞬間に全てをかけて君は戦う。勝利のエース、君の名を叫ぶ。その力で勝ち取る未来。勝利のエース、夢を描いて、その手で掴む輝く世界。立ち向かう勇気、君の心に宿る逆境を跳ね返す力、みなに勇気を与える。はい、こんな感じです。最初の方がですね、ちょっと間違えました。イントロの手前ぐらいです。そうですね、39秒、これの手前ぐらいから再生をしましょう。この行以前を訂正するというふうに押せば、この5秒前から始まるようになります。ちょっとやってみましょう。を導くその背中に、皆が信じてついてく、その瞬間に全てをかけて君は戦う。勝利のエース、君の名を叫ぶ。その力で勝ち取る未来。はい、こんな風にやり直しができます。やり直しをしたとこは見てください。このように0、2とかいう風になっておりまして、やり直していないとこは0、1、
になっていて、わかるようになっています。でもですね、僕もこの曲を今日作ったばかりで、完全に覚えてやっていないので、ちょっと、んとだけですね、時間が遅くなってマウスクリックをしているところが多々あったんですね。そういう時は、ちょっとだけ全体に早くするということで、ここで先読みというのにしまして、500ミリ、0.5 秒ですね。このようにしておくと、0.5 秒前からこの歌詞が出るようになります。そして、ここでエキスポートというのを押します。そうしますと、リリックデータ SRT という SRT ファイルができるんですね。これで保存をします。こうなると、皆さんの得意で、そして字幕に対応した動画編集ソフトなら、これを読み込むことができるんです。やってみましょう。はい。それでは今日は Vegas Pro という動画編集ソフト。これを使ってご説明をしたいと思います。でも、ほとんどのソフト、Filmora とかそういうソフトですね、ほとんど変わりないので、皆さん同じような目線で見てください。先ほどテストした音のファイル、WAV ファイルですね。これを先頭から配置しました。では、ここに字幕ファイルを入れていきたいと思います。メニューの挿入メニューから、ファイルから字幕を挿入とします。そうしまして、どのプリセットを使うかということなんですけれども、字幕太いという、これを使います。そうしまして、ファイルを参照します。はい。僕はこのスノーバンドというところに今回のデータを入れています。その中のバレーというこれですね。この中に入っています。あれ？歌詞テキストだけで SRT ファイルがない。それはここを変更すると出てきます。SRT ファイルの拡張子に選択をします。するとこれが出てきました。これで開くというふうにします。このようにできたら、OK というのを押しますと、このプロジェクトに字幕が入ってきます。OK。こんな形で出てくるわけですね。そうしましたら、これが音楽に合ってるかを、特にこの歌詞の先頭、高らかに響くという、そこが合ってるか確認します。ちょっと手前から再生をします。はい。ちょっと早すぎましたね。早すぎましたから、全体で後ろにやりたいわけです。ここから、ここまで全部選択をします。そうしまして、もう少し後ろに下げたいと思います。はい、これでどうでしょうか。はい、いい感じですね。ちょっとこういう風に、重なっている部分とかもあるんですけれども、そこらをチェックしながらやっていきます。ちょっと見ててください。はい、今のところなんかがちょっと遅かったように思うんです。信じてついてくその瞬間に、はい。ちょっとだけ早めたいと思います。はい、ちょっと遅かった。その力で勝ち取る未来。勝利のエース夢を描いて、その手で掴む輝く世界。困難に立ち向かう勇気。はい、ちょっと逆境を跳ね返すというところですね。はい、ちょっと確認。
辿る百姓。ちょっと前にやります。心を見破る百姓を跳ね返す力、皆に勇気を与える。その笑顔がチームを支え、一つの目標に向かう全力で戦う姿に。はい、ちょっと遅いでした。目標に向かう全力で戦う姿に誰もが希望を見る。頂点を目指して進む。はい、こんな感じに字幕がほぼジャストのところに入れれる、そんな便利なツールです。皆さんも概要欄にこのウェブアプリのアドレスを記載しておきますので、ぜひとも使ってみてください。字幕がとっても便利に入る。特にその AI とかで音楽はとっても早く作れるようになったんですけれども、字幕で時間かかってる人というのはたくさんおられると思いますので、ぜひぜひ使ってみてください。じゃあ今日も長い時間お付き合いいただきましてありがとうございました。またねー。